French fries? そうなの？あったかいね。わからん。Yun. あったかくないダメ。それ何？それ何？魚の味噌汁。のどぐろ。頭。頭だよ。ここ。後で。ママや？mamaya. 冷たくなるから。これもあるよ。ラトの味噌汁。ラト。Private lunch po namin. がいい？あれ、シェル見る？シェル。サザエ。ほら。美味しくないかもしれない。美味しくないかもしれない。なんで言うの？バックスよ。お待たせいたしました。商品をお取りください。ありがとうございます。Ayan guys, ang daming lato. Isang bangka yan. Lishi, thank you. Nani riro no? これはフィリピンで、ネギとトマト、あとビニガーだけ。そういうやらない。塩か。Sarap to pag salada. Nagi食べる？今いらない。すぐ冷たくなるから。はい。